私が新卒で入社した会社が、とある葬儀会社だったんですが、ちょっとした恐怖体験をしまして、それが原因で、わずか10ヶ月で、その会社を退職したのですが、まあその話に関しては、また別の機会に話しましょう。有名な西洋の怪物に、吸血鬼という怪物がいますね。数々の物語に出てくるので、知らない人はいないくらい有名な怪物です。特徴としては、すべての吸血鬼に当てはまるわけじゃありませんが、招かれない限り、家の中に入れないという設定があります。ぬらりひょんのように、勝手に家に上がり込んでいたずらをするような妖怪が多い日本に比べたら、かなり礼儀正しい怪物ですね。吸血鬼の物語の多くは、自ら招き入れるように、あの手この手を使って人間を騙そうとしますよね。これは私が葬儀屋時代の話なんですが、うちの葬儀屋はね、セレモニーのホールがいくつかあって、基本的には朝に、今日は〇〇ホール、みたいな感じで、シフトが割り振られることが多くて、結構車移動が多い会社ではあったんですよ。で、新卒なんかね、特に何もできない若造なんで、基本的には毎日先輩社員にくっついて仕事を教えてもらうんですね。まあ結構田舎なんで、移動って言っても片道1時間はかかるんで、社内で2人きり。結構気まずいわけですよ、新人からしたら。もちろん皆さんいいお方なんで、話題振ってくれたり、仕事の悩みなんか聞いてくれたりするんですが、先輩の中でも、まあ優しいんだけど、寡黙で物静かな先輩がいたんです。石井さんって言うんですけど、石井さんはベテラン社員で、仕事もできて、教えるのもうまいんですけど、結構無口だったんで、社内だと割と無言になるんで、こちらから話題を振ることが多かったですね。皆さん葬儀屋にしたい質問ナンバーワンは何だと思います?もちろん、幽霊とか見たことあります?って質問なんですが、当時、新卒入りたての私も例に漏れず、その質問をしてみたんです。そしたら石井さんは笑いながら、もう数十年やってるけど、さすがにないね、って。私はやっぱりそんなもんかって思って、次の話題を考えようとしていたんですがね。石井さん続けてこう言ったんです。見たことはないけど、怖いことはあったな、って。私が思わず聞き返すと、会場の泊まりってやったことある?って。葬儀屋にはお通夜の夜、お線香の煙を絶やさないために、また夜間の緊急出動なんかもあるんで、週に数回泊まり勤務があるんです。で、会場は、一番北に位置する会場なんですが、それは石井さんがまだ若い頃の話。ちょうどお通夜の晩をしていたんです。通常お通夜の場合、親族はセレモニーホールに一緒に泊まることが多く、その日もご家族の方々が2階に宿泊していたらしい。
昔は根津の番といって、線香の煙を絶やさないために番をしていたらしいのですが、まあ、うちの会社はご家族にゆっくり休んでもらい、こちらでやるサービスをしていたんです。まあ、基本的には4から6時間くらいですかね。結構長い間持つ線香を使っていたので、まあ、大体夜中の25時くらいに1回取り替えるくらいで済むんですが、まあその他にも1時間に1回ぐらいは場内を見回りして異変がないかを確認していました。23時以降は正面の入り口を戸締まりし、外に出るときは事務所に声をかけてもらうシステムを導入しています。ちょうど時間からすると2時を過ぎた頃、ご家族も寝静まり、線香も替え終わり、まあそろそろ仮眠するかなというタイミングでした。事務所の奥にあるベッドに横になっていた時に、ピンポーンと鳴ったんです。それは夜間非常口に設置されているインターホン。あれ、買い物に出ていたご家族が帰ってきたのかなとも思い、夜間非常口に向かおうとしましたが、石井さんあることに気づいた。誰も外に出ていないんです。いや、事務所に声をかけず出たのかなとも思い、石井さんモニターを確認したんですが、そこでゾッとしたんですね。外に誰もいないんです。監視カメラを使って2階の様子を見ましたが、電気も消えていて、ご家族の様子も変化はないようでした。石井さん怖くなって非常口には向かわず、朝まで過ごしていたらしいです。あそこね、泊まりの時に誰もいないのにインターホンが鳴るって体験したの、僕だけじゃないんだよね。普段真面目な石井さんがそう言って笑ったのは、未だに記憶に残っています。ちなみに私は何度も泊まっていたのですが、インターホンが鳴ることは退社までありませんでしたね。その時インターホンに従って開けていたらどうなっていたのか。もしかしてもうインターホンが鳴らない理由は、誰かが開けてしまったのかもしれませんね。